はい、こんにちは、ミカスです。今日はですね、車に関する豆知識シリーズなんですけども、今日のテーマはね、エンジンオイルについて、やっていこうと思います。皆さん、エンジンオイルって交換される時ってどこで交換してますかね。まあ、車のディーラーだったりとか、ガソリンスタンドだったり、あとカー用品店だったりとか、結構ね、いろんなところで車のエンジンオイルって交換できると思うんですよ。でね、自分なんかは昔カー用品店で働いてたことがあって、いろんな担当をやったんですよ。カーオーディオの担当だったり、そのマフラーだったり車庫帳の担当をやってみたりとか、あと洗車グッズとかエンジンオイルとかね、芳香剤とか、そういうのもね、昔やってたことがあるんですけど、で、エンジンオイル、自分もね、最初よく分からなかったんですよ。だけど、そのエンジンオイル担当っていうのをね、しばらくやってて、で、いろんなね、メーカーの人から話を聞いたりとかして、ちょっとね、普通の人よりはちょっと詳しいんじゃないかなとは思うんですけども、例えばカー用品店なんかに行くと、壁一面にね、こうエンジンオイルがずらーって並んでたりすると思うんですよね。どんだけあるのかと、もう何種類あるのかと、どんだけメーカーがあるのかと、いうぐらいね、で値段もピンキリなんですよね。例えば軽自動車なんかだと、一番安かったらもう全部込み1000円、で高いオイルになると4リットルの缶で1万3000円ぐらいするやつとかね、もうほんとピンキリなんですけど、あれってね、何が違うのかっていうので、ね、今日ちょっと説明してみたいと思います。ではまずですね、エンジンオイルの種類っていうのは基本的に3つなんですよ。3つ、1つ目が、鉱物油って言われるもので、2つ目が部分合成油っていうもので、最後3番目っていうのが化学合成油っていうものになります。この3つが基本的なエンジンオイルの種類になるんですけど、まずね、一番最初鉱物油、これがね、どういうものかっていうと、例によってね、ざっくりと説明します。ややこしくなっちゃうんでね。さあ、鉱物油なんですけど、鉱物の油、基本的にこれはですね、穴を掘ったら油が出てきたっていうものだと考えていただいていいんじゃないかと思います。実際にちょっと違うんですけど、大まかに言うとそういうことですね。だいぶ簡単に言いますよ。この鉱物油っていうのがね、一番安いんです。これが安いです。穴掘って出てきた油なんで安いです。で、真ん中飛ばして3つ目、化学合成油。これっていうのは人間がね、エンジンのために人工的に作ったオイルなんですよ。で、この穴掘って出てきた油と、人工的に作られた油というね、これ比べてみると、穴掘って出てきた油なんで不純物が多いんですよね。で、化学合成油っていうのは人工的に作られたものなんで、基本的に不純物はほぼ入ってないものになるんですよ。で、部分合成油っていうのは鉱物油をベースに化学合成油が混ぜてあるっていうものだと考えていただければいいんじゃないでしょうか。じゃあね、その鉱物油と合成油、化学合成油でエンジンにとっていいのはじゃあどっちなのっていう話になってくると思うんですよね。例えば自分が勤めてたところでは4リットルの鉱物油がだいたい1500円ぐらいで、同じく4リットルの化学合成油が4000円弱ぐらい、だいたいね、2倍、3倍ぐらい値段違うんですよね。でね、お客さんにね、勧めるときに、大抵の人はこう言うんですよ。お客さんね、これ鉱物油って言って不純物がね、多いオイルなんですよ。だけどね、こっちは化学合成油で人工的に作られたオイルなんで不純物が一切入ってないんですよね。この2つのエンジンオイルを比べてみると、車走ってってエンジンオイル交換の時期になるじゃないですか。鉱物油は不純物が多いんでどんどんカスが溜まっていっちゃうんですけど、このね、化学合成油っていうのはカスが溜まらないんですよ。つまりエンジンが長持ちするんです。いつまでも綺麗なエンジンで入れるんです。
こんな話をする人がね、結構います。まあね、まあながち間違いではないんですけど、ちょっと違くて、基本的にエンジンオイルの汚れっていうのはガソリンを空気と混ぜてこう爆発させるわけなんですよね。でエンジンっていうのは必ずすすが出るんですよ。だからマフラーにこうティッシュとかつけておくと、マフラー黒くな、ティッシュが黒くなったりすると思うんですけど、基本的にエンジンオイルの汚れっていうのはね、そういうとこから汚れていきます。でさらに、鉱物油っていうと大体同じような値段なんですけど、化学合成油っていうのは本当高いやつがね、4リットルで1万3000円くらいするやつもあるんですけど、じゃあそれは何が違うんだっていうと、添加剤です。添加剤、人工的に作られた油の中に、さらにねエンジンを保護する物質だったりだとか、潤滑をもっと良くするようなものだったりとか、あとはそのね、エンジンの熱によってこの油の粘度が変化しないようにするものだったりとか、まあいろいろなものがあるんですけど、その添加剤が高いんですよ。だからベースとなるオイル自体はそんな変わらないんですけど、その添加剤をね、いろんなあんなものやこんなものを入れるから値段がバクンと跳ね上がっちゃうんですよね。例えばスポーツカー、サーキット行きますよ。で、連続してずっと走ってね、エンジンオイルが120度ぐらいまで上がっちゃいます。もう120度超えちゃうともうそのエンジンオイルパーなんですけど、そういうギリギリのところでばっかり走りますよっていう人は、高いオイル入れてもいいのかなとは思うんですけど、でも、基本オーバークオリティかなと。だからね、一般の人が使うエンジンオイルはじゃあ一体何がいいんだというのは、自分がおすすめするのはね、部分合成油の一番安いやつ。よく車好きの人はね、1万円ぐらいするエンジンオイルをね、3000キロごとに交換したりするんですけどね、あれ無駄です。あれぶっちゃけ無駄です。で、1万円ぐらいする高い化学合成油を使ってるから、じゃあ長く走れるんでしょっていうわけでもなくて、やっぱり結局そのガソリンが爆発してればそれだけススが出るんで、どんなにいいエンジンオイルを入れてても結局はね、そのススで汚れていっちゃうわけなんですよね。で、同じオイルを長期間使うと、それだけそのススがね、いろんなところにへばりついていっちゃうわけなんですよ。これ洗浄成分入りとかっていうその高い添加剤が入ってるオイルだとしても、ついたススはね、取れません。基本取れないです。そんなんで取れるんだったら、いつまでもエンジン新品の状態でいられるわけなんで、そこは気をつけてください。ということでね、エンジンオイル、これもね、本当はもっと話し出すとキリがないぐらい深くて、いろんな話があるんですけど、あんまり言っちゃうと分かんなくなっちゃうんで、今日の話をまとめるとですね、エンジンオイルは鉱物油と部分合成油と化学合成油があります。穴掘って出てきた油と人工的に作った油ですよ。で、人工的に作った油は長持ちするのかっていうと、そういうわけでもなく、鉱物油、安いオイルをこまめに交換した方がエンジンにとってはいいですよっていうお話です。車をね、距離走られる方、通勤距離が長いよとかっていう方はね、なるべくオイル交換の回数は減らしたいと思うんですけど、だとしてもやっぱり化学合成油がいいよとっていう方はね、化学合成油でも4リットルで、自分がいたところみたいに4000円くらいのものがありますんで、で、さっき言ったように値段の違いっていうのはその添加剤が入ってるかどうかなんでね、あんまりいいのはいらないと思いますよっていう、お話でした。でね、オイルコーナーの隣にいろんな添加剤売ってると思うんですよ。直接エンジンの中にエンジンオイルと一緒に入れるやつ、あれ気をつけてください。いいオイルを入れててさらに添加剤ってなると、添加剤がもともと入ったエンジンオイルにまた添加剤入れるとね、相性とかいろいろあるんで、その辺はね気をつけてください。お店の人によく話を聞いて、今こういうオイル使ってるんですけどみたいなねことを言った方がいいと思います。添加剤よしあしなので気をつけてくださいね。はい、ということで今日はですね、エンジンオイルについての、お話でした。いかがだったでしょうか。
分かりづらかったらすいません。以上です。じゃあね。さあ、いかがだったでしょうか。もしよかったらね、こっちの方登録お願いします。じゃあね。